にモノマネでもパフォーマンスしているのいるということで、なかなか伝えないですね。さあ、ゆうさんとゆうすけの同郷ですそうなんです静岡が生んだ同じ同じ中学何中もうし、え関山中学関山中学が生んだスターですね。いや、本当ですよ。まさかこんなの時はいいけど、俺の時はハードル下げるだけだそうなんですね。そうですか、プロですから。そうですよね。はい、じゃあそんなに、じゃあそんなかもしんないですけど、じゃあ一応やるんだね、一応下げるんだね。じゃあ取ってもらおうかね、雑に下げるんだねさあ、じゃあ最後ゲスト紹介室飾っていただきましょう。安藤秀明。安藤秀明ただいまより最新技術を駆使いたしましたアンドロイドが登場いたします。皆様、今からこのアンドロイドが音に合わせてさまざまなモノマネをいたします。顔の表情、体の動き、よーく目を凝らしてご覧ください。アンドロイドモノマネショータイム、まずは爆笑問題太田光のモノマネから。続いてココリコ田中秋竹城の歩き方。千原ジュニア。
すみません、ダンスイベントなのに芸人が来てしまって大変申し訳ないですけれどもですね、宣言ライド、これで僕2度目の安藤、そうなんですよ、安藤秀明っていう、まあ、芸人になってから2回目なんですけど、その前にゆうくんとずっとコンビ組んでたんですよ。ダンスチームです。ダンスチームですよね。コンビって言わないのか。最近あのピンとソロってソロって言うんですよね、ダンスもね。ダンスの場合ソロですけど、僕ダンサー時代はソロって言ってたんですけど、芸人になってからソロのことはピンって言うようになっちゃったんですよ。ピン芸人とか言うからね。そんな感じでですね、その頃はダユウ君とチーム組んでて1回出させてもらったんですね。で、まあ、芸人になってから3年前に一度ここ出させてもらったんですよ。その時僕のこと見たよって人、ありがとうございます。ありがとうございます。8割方レパートリー変わってなくて大変申し訳なかったなかなかね、一言も喋んないでモノマネの大変でございましてですね、まあ、普段モノマネパフォーマンスやってるんでちょっと色違いますけども、せっかくまあ僕を来させてもらったんでモノマネ少しやってもいいですか。喋りものもらいます。ます。せっかくこうして、ね、マイク持ちましたんで、僕の一番得意なモノマネのですね、志村けんをですね、全力でやらさせていただきます。でもせっかくこうね、クラブでやりますから、ちょっと志村けんをクラブ風にやってみたいと思いますんで、いきますね。喋り物まではこれ一本でやってるんですじゃあ最後に一ネタ、はい、ちょっとまた音を使ってですね、喋らない物まねを一つ、もう30秒ほどで終わりますんで一個やってお別れしたいと思います。とあるジャパニーズホラー映画のあの女の人の物まねをやってみたいと思いますそのまんまやってもまあ面白くないんで、最後の方に何か起きますんで、最後までちょっとじっくりご覧いただきたいと思いますので、それではよろしくお願いします。ジャパニーズホラーのあの人のものまねです。よろしくお願いいたします。OK ですね。OK 出ましたね。ありがとうございます。令和スペシャル楽しかったですね。楽しかったね。